で選んでないから変に見えないんですよ、写真の中に。だからそういうようなことを自分のデスクさんの中でいろいろスケッチの中でこう見ながら、それでこう常にこう整合性を持たれている。ただし整合性を持たせるんじゃなくて、それをそのまんまうまく利用してね、ある種のデフォルメにしてやろうと思ったら、それをそういうふうに生かす。そんなふうにしていくと、写真が僕は大いにこう利用。以前私、四川美術会っていう東京でやってる工房展に属してます。僕以外みんな属してますけど、それでまあ、気のいい仲間で、お互いの作品並べてみないかということで、最初は3人で、始めました。絵は小さい時から好きで、油絵始めたのは30前後くらいからですけど、絵自体は小さい時、小学校の時からもうお楽しみ会とかあれば紙芝居を作る係をやったりとかして、褒められて、そういう感じで絵をだんだん好きになりましたね。兄が、まあ、私の10歳年上なんですけど、絵をやったんですが、まあ、そのようなことで、子供の頃から絵の環境にかなり深く入っておりました、ね、自分を表現するっていうことがやっぱり身近だったんですね。まあちょっと好きな画風っていうか、ハバーのラファエル前派っていう、ね、いわゆるこうありますよね、あの辺のこうかなり写実的にリアルに描くとこ書いてあるっていうあたりに少し惹かれたなっていうのがあるんだけども、現場で描けないからやっぱりこう写真で収めてきたものをね、まあ、パソコンを使ってこう大きくプリントアウトして、まあ、そのでっかい写真を見ながら描いちゃうから、どうしてもこう写真に頼りがちになってしまってね、ちょっとあんまり何て言うんだろう、見た時のそのライブな雰囲気がね、またちょっと変わってしまう。プリント物から起こしてるっていう感じがね、なんかこうどうしても結果として残っちゃう傾向があるかなと。小学校の時から絵が好きで、まあ、小学校の時に教頭先生が絵描きさんで、毎日近くの役場とか納屋とかを描きに行ってまして、中高生の頃は陸上部に属してまして、まあ数学が好きだったので、教育大学に行きまして数学科に行ったんですけれども、変な話ですけどサッカー部に入ってまして、そこで英語科の学生と意気投合したんですね。どうしてかと、2人とも絵が好きで絵を描いてたんで、ね、趣味で、それがこうどんどん発展していって、絵を本気でやろうかなと大学生の時に思ったのが、まあ、始まりですね。心の中には姉も美術系の大学行ったもんで、自分もそういうのがちょっと憧れではありましたけど、当時はやっぱりなんか親にはちょっと言えないような感じです。就職ができないじゃないかとか、そういうので頭からもなんか言えないような雰囲気だったんで、まあ、それに芸術的なものに一番近いのは何かなと思ったら、数学も得意だったし建築とか設計の仕事かなと思って、それで、建築の方にの大学に行きました。授業ではいろいろ図学ですとか絵に関するような授業もありまして面白かったんですけど、短時間に決まった図面を仕上げるですとか構造計算ですとか、そっちの方がちょっと苦手でした。であと現実的に、まあ、建築の仕事を始めて、まあ、アートというよりもどっちかというとこう決まった予算の中で仕事を終えるっていうことの方がやっぱり当たり前のことの企業でも同じなんですけど、そっちが重視ですので、やっぱり小さい時からこうどっか頭の片隅であった夢をやっぱりいつか叶えたいなと思って、39ちょっと前くらいから、本格的に油絵を始めました。これの先生が木島良治先生という油彩の絵画でしたので、そうやって影響がありました。黒に描いたり手掛けていく手はいろいろ話を聞いて、よく、前も一般の人に写真最初に渡した時、すごい写真みたいだねって
褒め言葉的にちょっと言われたんだけども、自分の中では、ああ、残念っていう気持ちはあるんですよね。だから、この画風でいきたいなとは思ってはいないんですよね、なるべくね。まあ、当時としては、家ではご飯を食っていけないっていう認識がありまして、まあ、貧しい時代でしたので、まあ、就職するのに自分の得意なことを生かして、まあ、職業に就きたいなと思って、もともとは教員志望でもなかったんですね。実は、理工系の方に進みたかったんですけども、うん、まあ、第一志望の北大落ちまして、うん、で教育大学に拾ってもらったような感じですね。油彩の絵の具のですね、乾燥の速度というのは僕に向いてるんですね。あまり早く乾燥しないし、特別遅くもない。もう一つは、あの油彩の絵の具の特徴である、最大の特徴なんですけど、隠蔽力と、それが非常に適した、自分にとって一番こう向いてる画材ですね。いろいろ水彩もアクリルも使ってはいるんですけど、やっぱり日常的な表現っていうのは水彩が使ってるんですね。こう使ってるメインのカラーが紫とかブルー系ですよね。なのでチューブに落としてる、チューブで存在してる紫とか青よりも明度の低い色はないんですよ。黒を使わないんですよね。使えないっていうことなんですよ。ある意味レンジの 狭い絵なんですよ。だからちょっとこうくすんだようにも見えるし、なんかモヤモヤっとして、なんかね、ある人に言われたら何だかな、フィルターかけてんのとかね、絵の具の全てに青とか紫混ぜてんでしょとか言って、そういう意図はないんだけども、やっぱりブルーや紫を影の色、こう 光の反対の色と捉えて、暖色系っていうか明るい色気を、まあ、我慢しつつこう入れていく。でハイライトとかこうね、ブルーとのコントラストってあたりにこう光の強さとか、そういったものをこう実感させたいなっていう、そんな意図でこう低いトーンで攻めていって、まあ、最後に油彩なんでね、こう水彩みたくハイライトの白を取っておくんじゃなくて、乗せて乗せて最後に明るい色で締めるっていうか、そんなような気持ちで描くことが多いですね。先生に習ったんでした？ね、同点会員の信岡茂子先生ですね。ホワイト会という教室で、今日もお花をいただいたんですけど、約 4,5 年で同点に初入選された。そうですね、その後がなかなか大変でしたね。国先の学校ので水彩 の森木秀夫っていう先生に出会いまして、その先生の絵が非常に素敵で、こんな風に描きたいなと思って、してまあ水彩の方に移りました。大きなテーマっていうのは国境地帯という共通するタイトルがあるんですけど、まあ、国と国との社会面という、そういう、まあ、国境を曲がりでなくて、例えば価値観のギャップとかですね、まあ、個人のその、なんて言いますかね、その理解のギャップとか、まあ、そういったものを、要するに心の国境ということをちょっと感じる機会があったんです。いつかというと、ちょうど2011年の東日本大震災の時、僕ら毎年、あの時に多くは津波で亡くなったんですが、700人ほどの小中学生が亡くなっています。特に9歳以下の、まあ、小学校の低学年から幼児に至っては400人ほど、これは阪神・淡路大震災の 1.6 倍です。でしかもほとんどは溺れた歴史ですね。そういった現実を知った時にですね、なかなかその多く大変、700人ですから大変な多くのお子さんがね一度に亡くなられるっていうのは、これは阪神・淡路の震災の時以来です、まあ、戦争以外ではほとんどない経験ですね。そういった年齢構成の亡くなった事実を知ったときに、子供党としてはやはり逃げられなくて亡くなったといったようなことを
まあ、多く東日本大震災も報道なされるんですけども、そういった焦点を当てて、子どもの大勢の子どもが亡くなったという、衝撃を、それがメディアで流れてこなかったというのが、やっぱりですね、価値観というか、その情報の、まあ、なんて言いますかね、報道の価値というか、そういったものの違いかなという気がします。そういう意味で、心の中に国境というものはやっぱり、ならがいがたく存在している。まあ、価値観は相違あって、多様性があってよろしいんですけども、なんかその自分と違う価値観が世の中にはあって、違うニュースが流れてきている。そういうことで、この国境地帯という大きなテーマを今持ってる。光と影の印刷物からね、作るっていうのは、僕ジャズのジャケットで明暗のブルーノートとかで結構コントラストあるのありますよね。光と影のコントラストだけでこう作ってる絵みたいなね、そういうのを版画にしたりしてて好きだったんですよね。光と影って感じのね、まあ、誰かを模倣したわけではないということですね。特に模倣、真似て模倣っていうのはないかな。だけど影響は受けてるのはコツコツありますけどね。なので、で光と影って感じで行きたいので、天気悪い日は、ああ今日写真撮りに行きたくないな、天気がいいと、あいい光と影が見えるかもしれないなとかね、したらこう光と影がはっきりしてると、こう立体感とか描きやすいですよね。なんかこうはっきりしてるから。絵描いてる時ってもう年にとってくると時間がどんどん過ぎますよね。1年間の早いこと早いこと。ところが絵描いてるときは止まりますよね。だから一生懸命やってるときってなんか時間が止まってるように感じますよね。あと絵描いてる絵を見るとその頃の他の自分の様子が思い出されるっていうか、記憶の全部が絵に入っているっていう。要するにこう絵やってるときってものすごいやっぱり自分にとってやっぱ濃いんじゃないか。意識がかなり強いし、時間を止める働きがあるんだなというふうに思いますね。自分がこう一生懸命生きているっていう感じがやっぱり実感できますよね。なんか童貞に入った、入選した後に何か変化が起きましたでしょうか。自分の画風でも、周りの環境でもいいんですけど。そうですね。やっぱり小作品書く時と違って、もう本当に純粋に楽しく書くのと、公募展にテーマを決めて対策を書くのではやっぱりかなり違う感じが受けましたね。でその代わり自分に楽しんで書く絵とまた違って、こう試行錯誤して苦しみを乗り越えて出来上がる作品っていうのは、自分にない面をなんていうの絞り出して、また客観的に自分の内面を 見つけながら書けるなという意味では、なんか成長できたなというふうに感じますね。2009年に最初の国境地帯というテーマの絵を描いたんですね。それまでは写実的な風景が描いてるんです。川上さんのお知り合いとかの絵を見てどういった感想を持ってますか。いや変わったねっていうのはまず第一のですね、冬の風景を描いてましたので、どちらかというと白っぽい明るい絵だったんですが、それから急に黒っぽい暗い絵になりましたので、ね、変わったねというのまず第一声がそうですね。暗いっていうのただまあ暗いといっても、まあ、真っ黒っていうことじゃなくて、黒の中にいろんなその段階の灰色を散りばめているので、そうすることによって色彩というのを誘導からちょっと逃れることができますので、比較的僕は気に入ってるんですけどね。学生の時は割とさっきの灰コントラストの強い感じでは、ナビ派のモーリス・ドニとかは結構好きでしたね。ちょうど大学の時にね、そのことを少しテーマで出されたから、いわゆる印象派みたくね、光の再現とか現場の再現だけじゃなくて次のものっていうのが両方欲しいな、光の感じも出したいし立体的にも描きたいし、でちょっとドラマ性もなんか見せてとかで欲張りに考えてったら今見たくなっちゃった。到達点じゃないんだけども、もっともうちょっと整理してね、これからもうちょっと絞って
そういう風になったらいいなと。一線展も信岡先生が入っていたんですよ。で、ちょっと東京の方にも出してみないかということで。東京の方にその出してみて良かった点とかありました？やっぱり人間、このメンバーもね、一線展のメンバーですから、やっぱりこういう素敵なメンバーと出会える機会を得たっていうことですね。あ、それまではじゃあ知らなかったんですか？知らなかったですね。一線展で知り合ったメンバーなので、やっぱりそういう、こう影響し合う友達、年代的にも近いので、僕らの年代の人ってあまり少ないので、こういう知り合うきっかけにはすごくいいし、すごく力のある人たちなので、刺激受けますよね。お互いね、刺激し合えるっていうか、自分にないものを皆さん持ってるので。これからテーマが変わるかもしれないっていう感じですか、そうですね、時代性といいますかね、その時代その時代の最も自分に衝撃を与えるテーマっていうか、その、ニュースがあるわけですから、それによって自分がどれだけ揺さぶられるかによって、描くものは必然的にね、変わっていくものだと思います。ですから、生活の中から絵というもの、芸術作品ではほとんどそうですけど、もう必然的にこう描かれるとか作られるものだと思うんですよ。で、いろんな作家がもう既に出ておりますけども、やはり時代とともに変化していく。ですね、自分が成長していきますから、ですから感じることもやはり変わっていくものだと思います。どういう方向に行くのかっていうのはまだちょっとね、模索中じゃ模索中ですね。大学の時もう少しこう突き詰めてね、しっかり勉強してもよかったのかな。なんかこう中途半端、もちろん絵の勉強とかもあったんだけども、他のサークル活動とかね、アルバイトなどバタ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 してて、大学の時はガーッとこう公募展出すこともなく、でこの竹内先生が同じ教員仲間で公募展に出したらいいよっていうね、いろいろ言ってくれたんで、それをきっかけに出せるようになって、10年前です。まだ公募展に出したりするのが10年前だったんで、絵って書き方教えてもダメだし、書き方は書き方だけ教えてもダメですよね。こう描くんだよっていうスキルとか、描き方、絵の具の使い方とかだけ教えてもらう。ああ、その絵に描いてみたいなとかね、そういうのをいかに持っていくかっていうのがなかなか難しいですよね。描いてる時って楽しみもあるし苦しみもあるっていう、どっちもですね。トータルでは楽しい方が多いですけど、同じです。人生と同じですね。本当楽しい時と苦しい時とあるから、トータルやってて楽しいみたいな感じですね。僕古いこう建物っていうか、なんでかっていうと、自分の幼い頃のこう農村で育ったので、懐かしさも込めて、描いてるんですけども、その なんで描いてるのかなって最近になって考えてみると、やっぱり感謝ですね。やっぱり自分が今あるのは、やっぱりそういう幼い頃があって、今があって、してそういう育ててくれた父母なんかの感謝を込めて書いてるんですけども、でそういう中でいろんなとこ書いてるんですけども、意外に建物とかそういう情景ってなくなるんですね。時代とともにこうだんだん更新されてなくなる。で、実は今書いてるのもそんなに長くは続かないものなんですね。なくなるだけじゃなくて、様子も変わるし、してこの書き方も実は今しか ないんですね。だから自分がそこに目を向けるっていう視点のあり方だとか、書き方も変わるし、風景自体も変わってて、作品っていうのはもうそれが交差したその一点だけなんですね。一点で生まれてるんですね、その作品っていう。だから非常にこれもう奇跡的な実は出来事で、だからこの作品をやっぱり一生懸命描こうっていうか、精一杯描こうというふうにだんだん思い始めましたね。でのダジャレで佐渡の言葉に一期一会ってあるんですけど、一って書いて期間の期ですね、
1回だけ1位っていうのは1に合うっていう字書くんですけど、合うっていう字をわざと絵ですね、この絵は一緒に一度だけの絵だというふうに思って書いているんです。そういうことにだんだん今気づき始めて、逆にこう今一生懸命書こうというふうに思ってます。